どうも、削りやラケット屋の修理というよりも、アルミ経過報告、3ヶ月経ちました。3ヶ月経った結果、ご覧のように、上部に一切、逆静電気方式というんでしょうかね。ということで、全く埃が乗ってません。指で、こうしても全くついてない。さすが科学の力、ドクターストーンの世界というんですかね。そんなような、結果でございます。効き目としては、かなり効いてます。ものすごい効果なので、これで特許申請を取っているところでございます。よろしくお願いいたします。